キードチーズフォンデュとかしております。やばいっすね絶対うまいっすね。県外なの？バンバン入ってるの。しかも今電話鳴ってるの。もしもし。これをこのチーズつけてください。最高でしょうね。あブスッとさあ、して。これはうめえわ。これやってみますよ。あチーズをこう、はい、ドロッといっちゃってくだやさい。ばいですね。いいですか？どうぞどうぞ。ドロッうわと。お乗せて、ちゃんと乗せて、ちゃんと乗せて、ナイス。やばい、これ躍動するやつじゃないですか。あ、これぐらいですね。いいっすよ。いいですね。おすすめ、おす分けせんとこう思ったけど、これは食べてほしいな、みんなで。ラーメン一杯にしてるんで。パンですね。パンです。どうですか。うわー、それ動画撮りたかった。あ、どうぞどうぞ。まだ蓋したんで。蓋したんで、どこ行ったの？今しかないんで。あれ？どこ行ったうちの携帯？あ、おった。熱い熱い大丈夫？うん、全然大丈夫。ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ、待てよ、待てよ、待てよ。はい。ついていくので。あったかそう。すごいなぁ。これじゃないですか。ふわふわですよ。28個までしっかりしたんで。どうぞ、お好きに。暑いですけど。マジですか？ちょっと食べたい。どうぞどうぞ。いいですか？あ、いただきます。バター、これね、はい、したんで。いいですか？いいですよ。手袋で取ってください、っていうか。はい、バターは手袋は一旦ちょっとそのまま。ありがとうございます。めっちゃでかいですけど、いいですか？どうぞどうぞ。いただきます。いただきます。でももう、バター、はい、ごめんなさい、手あ、いえいえ。うまっ。やべえ、これは。これやべえっしょ。これはやばい。これはやばいな。焼きたてうまっ。まるで作ったね。ああ、さっき。皆さんのテント。あら、うさぎさんのご飯が横にありますけど。あれ地味に一枚ずつ焼いて。焼いてない、見てた。これ音声で使おう。